1枚持っててください。はい、ありがとう。はい、おはようございます。まさきです。今日は乗鞍岳来てます。こんな綺麗な青空で。はい。ここから登っていきたいと思います。それでは行ってきます。もう疲れたん？そうやん。わかる。なんかマジで。序盤や、序盤。酸素薄いわ。だいぶ序盤や。ちゃうなんかあの酸素いってないような気。そんなことない。酸素薄いわ。いやあるわある。日の吸えてるから大丈夫。いやほんまに酸素薄いの。酸素薄い。これゆっくり20秒やっちゃうと高山病を増やするから。ゆっくり。最初ゆっくりでいいから。酸素薄いわどんだけ言おう酸素薄いないや酸素薄い取り方が特殊写真見てほうだれかくない花多いなでも多いな、うん、小巻草はまだかな小巻草はこういうところに生えないされきました。あ、滑り始めた。あ、止まった。笑いよ絵文字みたいな笑いじゃん絵文字みたいほんまやどんくさいな ちゃんと言え気象観測所
うわ、すごい。うわ。よっ。何これ、何小屋これ、乗り倉小屋、乗り倉小屋ちゃうわ、絶対ちゃうわ何小屋、あれ肩の口小屋とかいうやつかな、あ、そうちゃう、肩の口小屋これ、そう、肩の口小屋到着です。いい景色、はい、剣ヶ峰口から出発します。じゃあ風が結構強いです。やばい、めっちゃ綺麗、何これ、何池、権現池、権現池、へえー、すごいやん、権現って言うやんか、うんうん、だからこの山も信仰の山だし、あ、そうなの、仏教の、見えた見えた見えた、あれ山頂、剣ヶ峰、あ、なんか神社みたいなあんな、あ、もうちょい、もうちょい、あ、これもなんかのピーク、あ、なんか棒立ってる、やっぱ難しい感じ、
行機雲や。すごいすごいすごい。え、どこ3000？3000メートル映ってる。ぴったんこ。ぴったんこ3000メートルの風景。ぴったんこ3000抜けた。おお。3000。3000やぴったんこや。もうすぐ山頂。よし。よし。あ、こっちやな。よいしょ。ほっ。もうちょい、もうちょい。あ、これ着いた？着いた。どこ？これか、着いた。よし。めっちゃ綺麗これ。え、ここで？そうや。綺麗にしたい。あ、こうやってやったらいい。あ、こうやったらいい。手をこれ投げて。はい。手をこれ。はい。ちゃん戻し。はい、山頂到着です。日本百名山の乗鞍岳。3026メートル到着しました。あざまーす。え？何？最後撮ったの？最後。いや早く下山できるっていうのはもう。え、これでそのまま押せばいい？そのまま押したら。はい。ちょっと行ってみると。座ってよ。はい、では下山していきたいと思います。よいしょ、足場が。よいしょ、よいしょ。そこで飯はそこ。ああ、さっきの小屋で。片野口小屋。片野口小屋でランチします。ランチします。母さんです。カズユキです。カズユキです。カズユキとか。え？カズユキ。カズユキ。でも一緒だ。何でも一緒って言うな。やっと小屋着いた。メシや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 。腹減った。こんにちは。やった。やっと飯食えるで。こんにちは。
ほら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 腹減りすぎてみんな壊れかけてるもん。腹の中何も入ってんやと思う。マジでマジで入ってない。ほら空落ちる、ほら空落ちる。到着、よっしゃ、飯飯飯、飯飯、やっと飯食える、嬉しい。お親到着しました。やっと飯食べれます。嬉しい。あ、今撮れるみたい。よし行こう。お腹いっぱいになった。降りたんでいい。こんな景色の中歩いてます。うわぁ、スキーの人なんかめっちゃ増えてる。うわ、映れへんかな。 2,30 人ぐらい滑ってます。すごい。ここめっちゃ綺麗。何だっけ、キエズ池。キエズ池めっちゃ最高。マクサです。あ、これ富士見岳か。富士見岳口到着です。はい、じゃあ今からちょっと富士見岳の方に登っていきたいと思います。こんな山です。よし、富士見山頂到着。着いた。わー、綺麗。わー、行き先。2818m 到着です。やったー。ちょっとみんな来るまで待ちたいと思います。集合写真撮って。集合写真、はい、今富士見岳降りてきて、見えますか、長野県と岐阜県のちょうど真ん中にいてます。今からこの大黒岳ちょっと登っていきたいと思います。行ってきます。はい、大黒岳山頂まで20分。熊よけのなんか鐘を今鳴らしましたね。ガオ言うてる。
熊熊大事熊大事怖い怖い鳴らそうこれ。うるせえ。10円の金。よし。山頂目指します。2771m 到着しました。はい、今大黒岳降りて、これから魔王岳、あの山ですね、魔王岳に向かいます。左の山がちょっとやばそうやけど、あれは登りません。右の魔王岳です。行ってきます。できた大黒岳ですね。はい、魔王岳の登山口に着きました。どう？あ。魔王岳まで、15分ですね。あーでも熊が出てます、3頭おとつい3頭出てます。えらいこっち出るんちゃう。よっしゃー、登っていきたいと思います。なんとかコマにも合わず。はい、じゃあ魔王岳降りていきたいと思います。はい、今お土産屋のおじさんに黒百合がちょっと咲いてるってことなので、ちょっと見に行きたいと思います。もうすぐそこ、ここのお花畑のとこに咲いてるみたいなんで行ってきます。あ、いっぱい花咲いてる。よし、こんにちは。
あー、あった。これや。黒百合。なりました。黒百合です。はい、降りてきました。今日は乗鞍岳。行ってきて、他の何だったっけ、富士見岳、大黒岳、魔王岳行ってきました。天気も良くて良かったです。最後に黒百合も見れて良かったです。それではまたご視聴お願いします。ありがとうございます。